さあ、それでは続きをやっていこうと思います。アゴラモデルズさんから8分の1スケールモデルのラフェラーリですね、こちらをちょっと提供していただいております。今回はパーク5の、37からとなっておりますので、こちらをやっていきましょう。左エキゾーストシステムというところですね、こちらをやっていこう。中身はこんな感じですよと、ジョンパシャこんな感じですね。一つ一つ丁寧に梱包されております。まずこちら、なんか贅沢仕様だよね、こういうのに一個一個入っててさ。なんかやっぱりフェラーリが監修入ってたりするとこういったところにこだわりを持つのかね、こうちょっとでもこうなんだろう、高級感というかね、そういう別格ですよみたいなさ、そういうのをさ。でこれをこのようにつけて、でかいなマフラー。じゃあね、青空モデルさんからいろんな、ね、キット提供していただいておりますけれど、こうやって見るとさ、ね、古い車から新しい車までいろいろやってますけど、入った、よいしょ、入った、 OK。 なんかやっぱりあれだね、時代によってエンジンの大きさって全然違うね。まあね、排気量とかそういったね、いろんな細かいところでね、差は出ると思いますけど、でも、言うてもでかいよな、みたいな。マフラーこれ、どうよでかって思う。で、これをね、こう向きで、これも入れる。はい。こっちが入ってない。あ、曲がっちゃってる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 。これうまく入らない。なんで割れたけど、割れたんですけど、別にここが割れることには構わないんだけど、こいつが入らないのがちょっと。あ、入った入った。あ、全然問題なかった。あ、OKOKOK。よしよし、こんな感じか。で、そうすると、こちらですね。あ、これは違うんだ。こうやって入ってで、こう見てのあ、前回作っためんどくさかったやつめんどくさいって言っちゃうけど、大変だったやつ、これをこの向きで合ってるね。この向きで、こう見て、ここに、こうつけるよ、つって。こういう感じね。で、これもここにこう引っ掛けるよ、つって。で、これここに閉じるよ。ちょっとここを先にこうやってやっておいて、おいての、これを、こうつけておく。まあ一応稼働はするみたいな、ぐるぐる回るみたいだから調整はできるかな。あ、なんかやだ、この辺折っちゃいそうだった、危ない、これ見て見てなかったわ、怖かったわ。ん、こうやって入れるのか、入った、先にこっちだけ入れて、あ、入った入った、この向きで合ってるね、合ってるね。これも動くね、多少で、これもここにこうやっていって、ここにバチコーンっつって入ら、あ、入る入る、ここ、あ、違う、こう、あ、よしよしよし、ここにですね、こうやってブッと、あたたっと、あたたっと、あー、いいね、あー、いいね、かっこいいね。で、3D の画像を見る感じだと、こういう具合の、ここにネジ穴があっての、この、こういう具合な感じになってるね。うん、で、ここを、何番の A のネジと B、B をするで、タイプ I のネジで6本。タイプ I のネジで止めてね、つって。あ、しまった。まあいいや。I のネジ、これで止めてねっていうふうな感じですね。すみません、今これ全然さ、この画面を気にしてなかった、やべえ、撮影映ってたかな。
1,2 ごめんなさい、映ってなかったらすみませんね。全然気にしなかったもん。ダメだよ、なんか無駄に慌ててると忘れちまうから、ごめんなさい、映ってなかった。で、そしてこの辺でやってたからな、映ってなかったかな、どうかな。モニター越しに見ればね、もちろん見えるんですけど、そこも気にしてなかった、全然。キッドばっか見てた。ここで組めば大丈夫。こんな感じですね。で、ちょっと100均で買ってきたドライバー少し締めたら。グイグイ。いいんじゃない？いや、なんかやっぱ時代だよな。車、時代とともに大きくなっていってるな。ちゃんと閉まってるのか？閉まってる？オッケー。こんな感じでございます。で、そうしたら今度はこれをエンジンにつけていくよと。こちらですね。こう見ての実装ストマニホールドをここにぶっこむ、折ってしまわないかが非常にっていうほど心配。横向きの方向から入れていけばいいのかな。ちょっと簡単には入らんかな。入ってる。破損が怖い、破損が。じゃあ一気に5本入れろっていうのがちょっと怖いのか。入るね、普通に入る。うまくこう一個一個こうやって順番順番刺していけば意外と入る。ここは硬いな。入る。あ、入ってる入ってる。いい感じいい感じ。硬い。ここだけ硬い。あとは入る。ここも入る。ここの奥は指が入んねえな。ここの奥がうまく入れづらいか。ああ、全然入る。力の入れ方だな。そんなに背は力。ほら入ってね、ちゃんと入ってってるでしょ。ここだけが硬いね。ここ多分ここでドン付きになる、ね、あー、ここだけ硬い。どうやって力入れようか。こうやって入れる。くっ、あー、硬っ。入れ方が悪いだけだな。入るには入るもん、全然。うん、もうここ当たってるからこれはこれでいいでしょ。あとは全部入った？入った。意外と OK。ここももうこれ限界。うわ、すげえ。いいわ。と、これだからもうちょっとこうか。で、これで終わりで、右エキゾーストシステムを今度作りますよというふうになってますけど、次がステージ38ですね。これ一旦ちょっとこっち置いて。ステージ38。なんかこれ結構バラバラとなんか細かいもの入ってんの。ピッ。ザババッ。で、これも同じことをするのかな。はい。はい。これをまた合体させるんだけど、さっきちょっと学んだ。これを先に入れた方が楽ということを知った。
こうやってね、後ろからこうやって支えれるからさ。まあ、でもちょっとこれは入れづらい。そうでもない。自分のやり方が悪い。まあ、大体基本ナビさんのやり方が悪いんだけどね。こうやってね、グイグイって入ったりして。それからこれ閉じて。なんでこうカパカパする？あ、ここは、はい、あ、はい、痛いです。オッケー。ね、基本鍋さんが悪いでしょ？どうかと思うよ。えんで。ちゃんと組めるようにできてんだって。それができないのはあんたが悪いっていうね。で、これも。あ、これまだいい。これは、これね、触媒コンバーターっていうんだ。これね、触媒コンバーターで、こういう細かいのがあるかどうかちょっとちゃんとチェックしてからこうやってはめる練習。これをこう向きに見てこういうふうにつけるよっつって、でこれもここにこうつけるよっつって、細かい変なピンと飛び出てないか気をつけながらやって、でこれを向きがこう、こう、こう、入った。入らない。さっきとやってること一緒な気がする。こう。はあ。あは、うん、あは、ねえ、もうこれ怖い。あ、入った。バッチリできすぎやろ。うん。浮いてる。メキメキ言うし。メキメキ言わない。これ多分愛が悪いんだ、自分のどっかでかみ間違えてる。ほらほら入ったもん、ちゃんと。じゃやっぱ結局ね、作り手が悪い。自分が悪い。これもなんかずれてる気がするんだけど、これをねじ込んじゃう。入っちゃおうか。そういう考えをやめろって。いや、ねじ込み入るはず。入らんかったらどうしよう。入ってねえし。これどうしようかな。ちょっとこれ、ちょっとこれ。でもこの辺どっかなんか悪さしてんだ、俺が。こう向きの、こういう感じになるから、これで、ああ、入ってる、入ってる。ああ、だけどこっちが入ってないな。ねじ込んじゃおうか。OK。うん、ちょっと浮いてるけど、多分大丈夫。で、こいつを、こう。今さ、こうやってやってるとき、まあ、ちょこちょこさ、思うんだけどさ、今、秘密基地で撮ってんの、撮影をしてんの。すっごい広い部屋でさ、こうやって一人でブツクサブツクサさ、喋りながらさ、撮影するんだけどさ、なかなかで、これ多分本当、傍から見たらすげえ変な人みたいな。あいつすげえ一人ごと喋ってるさ、誰もいないけどさ。じゃあ今日ね、実は祝日でさ、なんか結構メンバーでも休みの人がいたから、遊んでって、いや、よかったな。まあ、遊んでっていうほど私もちょっと今暇じゃないんですけどですね。遊んであげて、そんな気分です。なんかなかなかね、やっぱり私、平日休みだからさ。で、今日はたまたま祝日だから、メンバーも休みが多くて。こうでいいのか。なんかちょっと遊んでもらえばよかったな。なかなかそういう重なる日ってないからさ。割とさ、祝日が休みの会社って意外と少ないじゃない。こういう工業系だったりすると特にね。
だから素直に遊んでっていう。でまたこれ戦いだね、入るか入らんか。ほんで今度こっち側はあまり触らない。ほんでこいつまたこの補正、これをちょっと気遣いながら。ああ全然入るじゃんか。あ入る入る、あ入る。ちょっとしょっぱな入り口がしっかり決まればスッと入るわ。なんせ毎度のことながら鍋さんのやり方が悪いと。ただそれでも怖い。ああここだけだな、ここが硬いな。きっとまた多分私のやり方が悪いんだな。買っとる、知っとる、知っとるけど、ぐいぐいやれば多分どっかでこうスッて入るタイミングというかなんかあれがあると思うんだけど。ああにゃーって感じだな。力がうまく入れれないんだよな。ストーンって入るはずなんだけどな。さっきから調子よくいってるんだけど、こっちはスースイスイスイ入っていくの。ここがちょっと悪さしてるな。一箇所これ裏から押す、こっちから押す、ここの間にグッと、あ入った、全然入った。ここだけか。勝て、ここだけだ。あとここの一箇所、あとはこう結構すんなり入るのよ、ここら辺も。ここからこう力入れると折れるよな。ここから斜めに力入れるか。ここなんかぶつけても大丈夫、大丈夫。ああこいつ触っちゃった。おお、もうさっきの細いのは気をつけて。お、うん、心折れそうだわ。え、なんで入らん。すげえ硬いんだけど。一回穴をさらしてからやった方がいいのかな。だけどさらすとな、今度効きが悪くなりそうな気もするしな。こいつの入りが非常に悪い。ちょっとね、切って頭だけ入れるような形で取っちゃってもいい気がするんだけどな、別に。ね。あ、入った入った入った。ね。ここだけ。あ、進んでる進んでる。まあ、この辺にしよう。言って許してあげよう。よし。できたよ、ほら。もっといけそうな気がするんだけど。だけどもうここ当たっちゃうから、この辺にしておこう。この辺とかもうちょっとこの飛び出てる分切っちゃってもいい気がするんだけどね。うん、よしよしよし、こんな感じです。よし、できたよ。で、そうしたら、付属されているこちらですね。ちょっとまた特殊な感じのものなんですけど、これを入れていこう。あ、時間すげえ経ってる、やば。ついにパイピング来た。来た。油圧ホースらしいですね。これを、こう見ての、これか。これだけでいいのか。これ1本か。これを、こう見て、こうか。あ、この2つの穴に差し込むんだけど、このままこういう風に刺すのではなく、あ、
こにこれを、あ、こうか、こう向きに入れるのね。入れてこれをここに刺すよと。このホースがね、まあまあ硬い。ちょっとこいつ、はい、ちょっとどいてくださいね。ここに差し込みのピンセットでちょっと根元を軽く添えてあげて、グッと下に押し付けて、グッと下に押し付けて、これをさっきと同ここに差し込む。ギュッとギュッと。で、はい、あなたもちょっとこっち行って、そしてここのブラケットを差し込む。これ取れやすいな。これちょっとなんか接着剤かなんかで止めておいた方がいい気がするな。だけど逆に言ってしまうと、ホースが固めだから形がうまくつけるついちゃえばいい感じだと思う。この感じ、これで OK で、こいつをちょっと戻して置いてあげての、この2本のホース束になってですね、これもちょっとこう伸ばしておいてあげて、ああだ、メガネが当たった。ここのつなぎがあるところが側を、これをここにつけるよと。この穴と、ちょっとこれ線が伸びて、ちょっとここにグッと下に入れる。これも下に入れて、強い目の力でグッと下に入れ込んであげれば、あ、入るね。ここもこう持ってグッと下まで入れて、うん、入ってるね。 OK で、これもこっちに伸ばしておくと。で、最後に電気ケーブル、これですね。これをここに刺す。ハイブリッド車ですからね、ラフェラーリは。こういうオレンジの線はあるわな。プリウスとかさ、あんまりこうエンジンの中まで見ることなかったけど、ハイブリッドカーって結構やっぱりこういうやべえぐらいの電圧がかかってるところってオレンジなんだよね。ショッケーできたよ。ほら、ちょっと時間がね、いい時間になってしまったんで、この辺にしたいと思うんですけど、まだちょっとね、パイピングとかまだ組み立てとかなんか結構ごちゃごちゃあるんで、ちょっと中途半端ではあるんですけれど、今日はこの辺にしようかなと思います。ということでですね、今回はエキゾーストと、ちょっとこういうね、パイピングを少しやったような感じですね。よし。ということでね、どんどんまた進めていこうと思いますので、ね、また見ていただけたらと思います。ということで今日はこの辺で。だまた。「せなかー」